こんにちは。街の魅力をお届けする、あの街って天国です。今日は、JR 横浜線にあります、八王子南の駅にやってきました。いやー、どこだよそこ、というのが正直な感想でしたが、八王子のニュータウンなだけあって、来てみてびっくり。大型ショッピングモールに、車の博物館、眺めのいい公園に、人気のラーメン屋トップ3など、街の魅力をたっぷりお届け。最後に、こんないい街なのに知名度低くね?と言いたくなったら、チャンネル登録お願いします。では行ってみましょう。まずは駅前から。こちら、西口正面に構えるホームセンター。DCM、ホーマック。なにぃ。横浜線の田舎駅と思いきや、こんなでかいモールがあるとは。西八王子並だね。こちらは、日用品、家電はもちろん、ガーデニング、DIY、ペットショップなど、一通り揃った便利なお店。駅前にもかかわらず、巨大駐車場も完備。しかも2時間無料。これは太っ腹ですねー。さらに、グラス市に丸亀製麺、すき家など、飲食店も充実。こんなに広かったら、長居したくなりますから、ランチもできるのは助かりますねー。続いては、西口のロータリーに構えるショッピングモール。アクロスモール、八王子南の。こちらには、家電の野島、熊沢書店、ニトリデコホーム、ダイソーに松本清など、便利なお店が勢揃い。スーパーは、野菜や魚が安いと評判の、R 元気が入っています。エッチかなのに安いとか、最強すぎだろう。飲食店の数は少ないですが、高倉町コーヒーに、西海製麺所など、人気のチェーン店が入っています。3階と屋上には駐車場もあるため、電車を利用しない人でも利用しやすい、便利スポットです。続いては、大通りを挟んで反対側。こちらにもまた、大きな複合商業施設があります。ミオ、南のショッピングセンター。おいおい充実しすぎだろう。西八王子にも分けてあげて、こちらには、スーパーさんは、マクドナルド、サンドラッグ、パン屋に花屋など、数多くのテナントが入っています。ただ、メインはなんといっても、2階ワンフロアを占有している、巨大ブックオフ。その名も、ブックオフスーパーバザー。本、CD、DVD、ゲームソフトはもちろん、洋服、ベビー用品、生活雑貨など、あらゆる商品を取り揃えています。そんなブックオフがあったんですねー。さすがいな、とても人気のお店のため、Google の口コミ数は、980件超えと、まさかの本体である、見覚え。すげえ。見尾の立場が。どんまい。続いては、やや小さめですが、こちらも人気のショッピングモール。フレスポ、八王子南の。テナント数は13店舗と少なめですが、au ショップにドコモショップ、進学塾に動物病院など、少数精鋭。中でも、飲食店が充実しており、サイゼリアに、餃子の王将、モスバーガーに、石窯パン工房、サンメリーと充実した顔ぶれとなっています。有名な飲食チェーン店が、こんなに揃っているとは、羨ましい。これなら、ホームセンターやブックオフのついでに、寄ることもできるので便利ですね。便利スポットはまだ終わりません。続いては、皆さんおなじみのレンタルビデオ店。ツタヤ書店。こちら、普通のツタヤさんではありません。なんと、あの、タリーズコーヒーが併設された店舗なんだとか。そのため、購入前の本を2冊まで持ち込んで読むことができます。また、店内は広いため、ゆっくり本選びをすることができます。もちろん、書籍数は地域ナンバーワン。レンタルはもちろん、文具の販売もしているので、とても便利。Google の口コミは640件超えと、人気のお店です。駅前は、ビルなどの高い建物はありませんでしたが、少し離れると大きいマンションがいくつも並んでますねー。やはり、これだけ便利な街だったら、人が集まりますよねー。整備されていて、街並みは綺麗ですし。そのためか、結婚式場なんかもあります。こちらの豪華な建物は、ヒルサイドクラブ迎賓館という結婚式場。1日1組限定の式場で、プール付きの邸宅があるんだとか。こういうおしゃれな式場があるのは、おしゃれな街の証拠ですねー。そんな街には、やはりおしゃれ飲食店があります。
それがこちら。小鳥亭。食材にこだわった、ちょっと和風テイストの洋食屋さん。メニューは、ハンバーグに、オムライス、ロールキャベツなど、リーズナブルな価格で、野菜たっぷりの定食が楽しめます。隠し味に味噌を使ったメニューが多く、デミグラスソースのハンバーグが人気なんだとか。また、自家製味噌の量り売りなんかもやっています。外観は、ログハウス風の落ち着いた雰囲気。店内はおしゃれで、ゆっくりできるとのこと。Google の口コミは、なんと140件超え。おしゃれな街にぴったりの、人気店です。続いては、見晴らしがいいと評判の公園。南の農家公園。こちら、その名の通り、丘の上にある公園。そのため、登るのがちょっと大変ですが、天気が良ければ、富士山を見ることもできます。また、少しだけですが、子供が遊べる遊具もあったり、ボス戦の前に寄りたいセーブポイント。セーブポイント?なんじゃこやー。中に心くすぐられるこの外観。こやー、登らずにはいられません。魔法の鍵必要なの?八王子南野は、新しい街なだけあって、おしゃれな飲食店が数多くあります。まずは、駅から徒歩7分。絶大な人気を誇るこちらの洋菓子店。菓子工房、ベール農家。外観は、絵本に出てきそうな、可愛らしい一軒家風。こちらでは、モンブランやティラミス、イチゴショートなど、こだわりの素材と、旬のフルーツを使った、おしゃれなケーキを販売しています。また、アップルパイや、クッキーなどの焼き菓子も人気。香ばしいナッツや、フレッシュバターの豊かな香りがして美味しいんだとか。喫茶スペースもあるため、おしゃれな店内でゆっくりすることができます。Google の口コミは、なんと500件超え。八王子市内でも有数の有名スイーツ店です。そんな、ベール農家さんの少し先に、これまたおしゃれなイタリアンレストランがあります。それがこちら。カッシー。美味しいパスタや、本場のナポリピザが楽しめるお店。ピザ生地は、パリッとしていながら、中はもちもち。トマトソースと生ハムが美味しいんだとか。店内は、洒落た雰囲気。外観がガラス張りなので、開放的な空間で食事をすることができます。Google の口コミは100件超え。お値段がリーズナブルと評判の、人気店です。続いては、カッシーさんの正面。Google の口コミが300件超えの、こちらのお店。ペールノエル、南の店。こちらも、地元で人気の洋菓子店。見た目の可愛いケーキが多く、猫やパンダ、ウサギにクマなど、可愛らしい動物の形なんだとか。こやー、インスタ中ホイホイですねー。外観もおしゃれですが、店内もおしゃれな雰囲気。楽しい気分でケーキ選びができる人気店です。ペールノエルさんの通り沿いには人気のパン屋さんまであります。それがこちら。ブーランジェリー、パリール。こじんまりとした外観ですが、本格的なパンを販売しているお店。ハード系パンは、外はパリッとしていながら、中はしっとり。菓子パンも人気で、パン生地は柔らかくふわふわ。甘さも程よく美味しいんだとか。Google の口コミは80件超え。15年も地元で愛されている人気店です。続いては、駅から徒歩16分と、ちょっと遠いですが、Google の口コミは驚異の4000件超え。八王子を代表する、スーパー銭湯。龍泉寺の湯。16種類のお風呂、7種類の岩盤浴にサウナなど、設備が充実したスーパー銭湯。中でも人気は、ホタルの湯。無数のホタルが泳いでいるような、幻想的な雰囲気が楽しめるんだとか。また、1万5000冊以上の書籍、コミックや雑誌に、フリー Wi-Fi、コンセントを完備したコワーキングスペースなど、温泉以外の設備も充実。某サイトでは、2年連続で人気温泉ランキングの、東京都1位を受賞。八王子駅からシャトルバスも出ているため、多くの人が利用している人気店です。
続いては、駅から徒歩18分。こちらも、絶景が見える、人気の公園。土地屋と公園。風情のある石橋や、段々畑など、素敵な景色が広がる大きい公園。関東の富士見百景に選ばれており、展望台からは富士山を見ることができます。口コミによると、時期によってはダイヤモンド富士も見れるんだとか。遊具などはないため、子供向きではありませんが、散歩などで利用する人が多く、Google の口コミはなんと100件超え。八王子南野で、一番人気の公園です。そういえば、八王子南野のレベルって、どのくらいなのでしょうか。横浜線ですし、橋本なんかと違って、新宿まで一本で行けませんからね。かなり安そう。西口の駅前はかなり栄えていましたが、東口は東京工科大学しかないですし、いやってか何もない。あと、坂が地味に多いのがネックですよね。ひとまずどんなもんか見てみましょう。どれどれ。嘘だー。橋本より高いわけないだろー。なんででしょうか。皆さん、神奈川より東京がいいんでしょうか。それとも、そもそも賃貸物件が少ないからでしょうか。賃料相場って難しい。続いては、Google の口コミが360件超え。子供に大人気のこちらのスポット。日野自動車、21世紀センター。日野自動車の歴代の車両や、歴史を学べる資料が展示された、博物館。一般自動車以外にも、バスや消防車、エンジンなど、子供が喜びそうなものがいろいろ展示されています。また、見るだけでなく、運転席に乗れたりもできるんだとか。そこまで大きい施設ではありませんが、カフェにレストラン、ミュージアムショップまであります。さらに驚きなのが、なんと入場料無料。ゆっくり楽しむことができると、ファミリーに人気のスポットです。それではいよいよ、人気のラーメン屋トップ3を紹介します。今回も、Google の口コミが多い上位3店舗を選出しました。というより、先ほど紹介した西海さん以外に、3店舗しかありませんでした。ラーメンは八王子の主食じゃないんか。では行ってみましょう。まずは、駅から徒歩7分。大通り沿いにある、こちらのお店。黄金のラーメン、鳥のおかげ。昨年オープンしたラーメン屋。こちら、なんと、浅草橋にある超有名店、もてなし黒木の店主が、全面監修したお店なんだとか。看板商品は、特製鶏塩ラーメン。黄金色のスープは、さっぱりとしていながら、鶏の旨味たっぷり。麺は、弾力のある、中太縮れ麺。黒木の名物、鶏シューマイも人気とのこと。オープンから間もないですが、Google の口コミは、すでに140件超え。ニュータウンにふさわしい、おしゃれなお店です。続いては、駅から徒歩8分。以前、高尾駅でも紹介した、こちらのお店。究極ラーメン、横浜屋。なんか外観の雰囲気違う、けどやっぱりおしゃれー。こちら、本格的な家系ラーメンが食べれるお店。麺は、スープをしっかり受け止める、中太縮れ麺。自社の製麺所で作られた、オリジナル麺なんだとか。具材にもこだわっており、チャーシューは、柔らかくしっとり。メンマは、シャキシャキとした食感が特徴とのこと。Google の口コミは、400件超え。横浜港北地区を中心に、21店舗も構える、人気チェーン店です。最後は、駅から徒歩8分。何もない東口にありながら、Google の口コミが500件を超える、こちらのお店。小川流、八王子南の店。こちら、以前、町田や日野で紹介した、小川さんの系列店。看板商品は、煮干しがガツンと効いた、醤油ラーメン。太い麺が特徴の、つけ麺も人気なんだとか。また、小川さんといえば、柔らかく、油たっぷりのチャーシューが人気。バラとロースから選択することができます。今年、リニューアルオープンしたため、外観も内装も綺麗なお店。土日には混雑必至の、人気店です。いやー、まさかこんなに住みやすそうな街だったとは。横浜線も侮れませんなー。もし、他にもおすすめのところがありましたら、コメントいただけると嬉しいです。
また、この動画が少しでも面白いと思った方は、ぜひチャンネル登録をお願いします。次回は、昭島を取り上げますので、よかったらまた見に来てください。それでは、最後までご視聴ありがとうございました。